S11Pのメンバージョンハンが足首の手術から回復のためしばらくお休みすることになりました。韓国標準時12月14日 PLEDs エンタータイン MeNT はレバールスを通じてアンにこのニュースを通知し、次のように述べた。ジョンハンは以前に左足首を負傷し、数回の保存的治療を受けてきました。アーティストは今年のあらゆる活動に参加する強い意志を持っており、定期的に検査を受けながら活動を続けたと明らかにした。レーベル側は最近のツアーでパフォーマンス中にジョンハンの足首の痛みが悪化し、医療スタッフにより手術が必要と診断されたと伝えた。このため13日水曜日に入院し、14日木曜日午前に足首の手術を受けた。手術は成功し、ジョンハンさんは現在療養中です。ジョンハンの完全回復とリハビリを優先するため、 PLEDIS エンターテインメントは S11Pのメンバーが参加しないことを発表した。グループの今後のフォロー、ツアーでは日本の福岡に泊まります。バンコク、タイ・ブラカン州、フィリピン、マカオ、その他の日程も今後予定されています。一方、S11Teen は1月5日発放送されるな、同速 TV の新バラエティ番組 TVN、レッツゴー MA ナトリウム2イロアウィズ S11Teen に出演する。マナツァーは S11Teen とな、4速 TV が一緒に旅をする新しいエンターテインメント番組だ。この番組は S11Teen が5月に YouTube チャンネル、15ナイトに出演したことを受けて企画された。撮影は9月にヨーロッパなどで行われたことが分かっている。イタリア、ローマ空港での S11Teen とな、4足のチームの写真がネット上に公開された。星による意図せぬ番組名暴露があった。10月にはファンダムプラットフォームウェバールスで日本コンサートの後な、4足 PDA の7ツアーに行ったと言及した。一方、 S11Teen は現在日本最大規模のドームツアーを行っている。16、17日には福岡ペイペイドームでフェードアウト LOWTOJAパンコンサートを開催する。